everyone、宗父ちゃんです。本日はキャンパーの外側のアルミシートをちょっと剥がしてですね、中のフレームを確認、腐ってないかどうか確認して、悪いところは直してみようと思います。このキャンパーがこれからどうなっていくのか気になる方はぜひいいねボタン、チャンネル登録、通知をしてください。よろしくお願いします。それではまずは窓を取り外してみました。窓枠のフレームには問題はなさそうです。次に J レイルと呼ばれるコーナーをカバーしているパーツを外してみました。これを外しただけでは中は見えなかったので、ステープルを外してアルミシートをめくってみました。ここは問題なさそうですね。次はルーフトップを外して中を覗いてみることにしました。ここは水が浸入した感じは見れますが、腐ってはなさそうです。こちらも問題なさそうですね。よかった。サイドのアルミシートを全部剥がしてみる必要はないと判断しました。ということで、やはりまず着手すべきは後方の腐った床と決めました。助っ人にやすくんが来てくれました。助っ人のやすくん、よろしくです。まずはそこを剥がした方がいいのかな。いろいろとアドバイスをもらいながら進めております。このまんまでもできそうですね。これを外すんですか。外さないと大丈夫。いやでも結局俺壁変えようと思ってるから。あ、そうなんですか。内張りは。あ、じゃあ外しちゃいますか。フレーム全部。こことここと外さないとダメじゃないですか。まあこうやって全体を抜くためにね。はい。
すごいよね。この辺全然状態いいっす。プライウッド。ここはダメじゃない？とりあえずこの辺から切って2フィートぐらい変えりゃいいんじゃないですか。ここ？はあはあはあ。じゃあまずこの辺中で切ってる。そうだね、開けてみ横から見てみる感じか。うん、そうだね。そっか。ほうきとかで一回そうやってマシになった方だ。これもレストアしてもらわないとね。ちょっと脱線してガスヒーターを外しています。抜けた。プライウッドを丸ノコで切って剥がすことにしました。下のフレームまで切ってしまわないように高さを気持ちだけ長めに合わせて切っていきます。床を剥がした部分の側面のアルミシートをめくってみたところ、フレームがひしゃげているのが見えますね。悪い部分を取り去って新しいフレームを組み入れて直せるようにラインを引き、それに合わせて切っていきます。切るといってもノコギリが入らないのでドリルで穴を開けるようにして切っていきました。ぐずぐず。はい、全部取り払っていきます。ひとまず綺麗になりました。今回はここまでです。果たして修復できるのか。最後までご視聴ありがとうございました。本日の動画いいねと思ったらいいねボタン、チャンネル登録、通知オンよろしくお願いします。それではまた。See you next time. Bye.